骨が折れて、その骨が突き破って保護した時点でかわいそうはしてるんです。保護した時点でよろしくね、一緒に楽しい時間過ごそうねになるので、いつまでも辛かったね、かわいそうだねっていうのはないんです。もう保護した時点でもう辛かったけど、かわいそうはさよなら。これから楽しく過ごそうね。そう、これからよろしくねって、明るく生きようねになるので、かわいそうかわいそうっていうのはない。どんどん良くなっていくので、もうかわいそうじゃない。なんかボロボロだったもんね。両足骨折で、骨が折れて、その骨が突き破って皮膚を。ね。もう全然わからないぐらい元気なの。すっごい走りますもん、この前もね。ね、すごい嬉しそうだった。なんか待ってるの。